忍びの定めは死の定め。影に生まれて影に散る。忍びの定めは死の定め。人の歴史に最悪あり。それは人知の及ばぬ現世の断り。人の歴史に最悪あり。この世界は大規模な天変地異によって幾度も壊滅的な危機に見舞われてきた。しかしそれは天災ではなく邪悪な破壊の意志によるものだった。この大いなる災厄に全てをかけて抗うこと、それこそが現代に生きる忍びたちの究極の任務なのだ。この任務に挑む忍びのほとんどが命を落とす。だがそこに悲しみの涙が入る余地はない。そもそも忍びにとって無事に帰れる任務の方が稀なのである。だから忍びの命は儚い。それは虫けらのような路上の屍。だから忍びの命は報われない。それは誰も知らない名もなき花。現世に漂う忍びの魂は何を思う？志半ばの無念か、残した者への未練か、それとも これより始まる物語は忍びの魂を鎮める祭り、鎮魂の宴の記録である。聖火の宴の果てに裏若き忍び学生たちは何を見るのか、何を感じ取り何に涙するのか、それはまだ誰にもわからない。夏来たりて宴咲き染める。その宴楽しからずや。何よこの声。みょうびちゃん、こっちこっち、こっち見て。こっちこっちじゃない、あんたなんて格好してんのよ。ったく、で何が見えるのよ。やむよ、
君の方よしよれんはか大連みはみのりょう忍び結界を張って何をやってるのかしら。あの日の中に飛び込んだら絶対熱いよね。レオナちゃん絶対気持ちいいよね。だからバカ。願わくば別の場所、別の時代、別の時間において幸せな人生を。病気よ。お姉ちゃんに触らないで。おお、お前たち。ヨナ。お姉ちゃん。大丈夫？ねえリョウビちゃん、今のもう一回やろう。え？バーンってなってピューンって飛ばされてズドーンって落っこちて、こんなに痛くて気持ちいい遊びがあったなんて、レオナちゃん大感激だよ。あんたねバカじゃないの？レオナちゃんをバカって呼ばないで。じゃあなんて呼べばいいのよ。バカ犬って呼んで、それがダメならメスボタンって呼んで。あんたと話してると頭が腐ってくるわ。そんなことよりさっきあそこにいたの姉さんよね。そうだった、気持ちよくて忘れてた。あれ絶対病気お姉ちゃんだったよ。病気お姉ちゃんに会いたい。リョウビちゃん、さっきの場所に戻ろう。うん、そうね。でもどっちに行けば戻れるんだろう。ほら見て、あっちに光が見えるでしょ。きっとあそこよ。本当だ、あそこにさっきの光る棺桶があるんだね。細かいことはいいから早く会いに行こう。どうしたのリョウビちゃん。なんでもないわ。何か来たわよ。構えなさいバカ犬。うん、リョウナちゃん絶対頑張る。両夫、悪の誇りを舞い掲げるわ。
無駄。仕留めてやる。押し置きね。ほっ、百連戦突破。ほっ、これで終わりにしてあげるわ。避けてみなさい。せっかくレッスン仕留めてやる。これでこれで終わりにしてあげるわ。これはどう、仕留めてやる。押し寄せ、ほっ、このほっ、せーの、ほっ、ほっ、せーの、ほら、せっ、ほら、どう、忍びたちだったけど、どうして襲いかかってきたんだろうね。まあいいや、今は絶対それどころじゃないもんね。よし、行こう、リョウビちゃん。はあ、なんか乗り気じゃない感じだね。本当にどうしたの。病気お姉ちゃんに会えるんだよ。うるさいうるさい、そんなことは分かってるって、このメス豚。そっか、リョウビちゃんは良きお姉ちゃんを前に緊張しているんだね。だったらリョウナちゃんが緊張を解きほぐしてあげる。ね、せーの、こちょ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 。ちょっとやめなさい。くすぐったぐらいで解決する問題じゃないんだから。だったらどんな問題なの。それは、その心の準備よ。心の準備。ああ、そういうことか。胸にパッドを入れているのを良きお姉ちゃんに見抜かれるのが心配なんだね。はあ、そんなわけあるか。つまんないこと言ってるとぶっ殺すわよ、この豚クズカス。そういう変態チックなところ、姉さんに見せないでよね。
絶対にいい顔しないから。そんなことないもん。涼希お姉ちゃんはりょうなちゃんのこと大好きだもん。りょうなちゃんのこと好きだって何度も言ってくれたもん。あんたがそんな調子だと姉さんだって梅酒みたいに顔をくしゃくしゃにしてドン引きするわ。おいおい、それを言うなら梅酒じゃなくて梅干しだっての。りょうびちゃん、その一人ツッコミ一人ボケはやめた方がいいよ。特に涼希お姉ちゃんの前では。うるさいうるさい、とっとと姉さんを探しに行くわよ。はーい、涼希お姉ちゃん絶対会いに行くからね。姉さん、今さらどんな顔で会えばいいのよ。りょうびちゃん、りょうなちゃん、お久しぶり。それは永遠に忘れない。お姉ちゃん生き返っちゃいました。永遠に忘れることができない奇跡のような8日間が始まりでした。どこかの遠くにあるという天国みたいな島でも足りない、真夏の太陽輝く青い空、澄み渡る青い海、ヤシの木も優しく揺れる場所。探し出し抱きしめ